自分の志向大学だけの対策ができる入試直前対策パックと、初速でライバルに差をつけるスタートダッシュパック、この2つの申し込みを現在受け付けております。詳細は動画概要欄のリンクからチェックしてください。合格報告でちゃんと挨拶しに行くから、うん、ちょっと待っといてくれと。かっこいい。入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。学びずむの佐藤です。今井です。こんにちは。こんにちは。はい、本日の質問です。年末年始をどう過ごしたらいいですか、うん、注意すべき点とかあったら教えてください、うんうんうん、っていうかもう12月30日なんですね。はい、いや、めちゃくちゃ早いですね。この間まで去年の受験生やったのにな。指導しちゃったのにな。ほんまにそうですね。一緒やな。いやー、まあしかもこのタイミングで年末年始どう過ごしたらいいですかって話ですね。まあ年末年始、まあ受験生に年末年始はね、その休みみたいな絶対にないですからね。まあできればっていうかもう絶対にそうなんですけど、まあ年末年始だからといっておせち食って、その後初詣行って遊んで寝て、で1月2日からスタートみたいな感じでやるのは絶対になし。うん、もちろんね、まあ勉強、まあ 100% ずっと勉強しろってわけじゃなくて、勉強以外にもするべきことが1個だけあって、それは出願ですよね。はい、もう願書書いたりとかすることはもちろん、時間絶対取らなあかんところになってきます。なのでどっか1日空けないといけないなっていうのはもちろんあるので、空けるタイミングっていうのはもちろん勉強に集中できないタイミングが一番いいと思います。そこで、まあ、親戚一同が集まったりとか、まあ、いろんなイベントごとがあったりする1月1日、ここを出願であって願書を書くであったりとか、なんてところに当ててもらったらいいですかね。うん、まあ、僕が議員の時はそうしてましたね。あ、そうなん、はい、じゃあほぼほぼ年末年始って言い方したらな、なんかあれやけど、うん、普段と変わるの日常を。日常っす、間違いなく。この年末年始さ、あのどこの予備校さんもおそらく閉まると思うね、うん、俺らの塾もまあ塾閉まるやんか。そうですね。ってなったらさ、自習室じゃなかったから勉強できひんかったっていう言い訳でさ、年末年始こうだれてしまったっていう、はい、こう結構見るやんか。見ますね。同期にももちろんいっぱいおったと思うし、でそれってもう今の段階で自分が自習室で勉強普段してる子やったら、家で勉強したら誘惑多くて寝てもうたり、漫画読んでもうたりゲームしてもうたり分かるはずやから、俺は年末年始に向けておじいちゃん家の屋根裏部屋をちょっとおじいちゃんとかにいろいろお願いして掃除してもらって、机だけポンって置いてある、もうほんまに机だけポンって置いてある状態で勉強するみたいに、ちょっと環境の整備をしとったところのイメージです、ね、誰がとった屋根裏部屋あるんですか。屋根裏部屋とおじいちゃん家に、いや、おじいちゃん家に屋根裏部屋あるんですか。おじいちゃん家すごいな。でも結構さ、うちの塾生でもさ、おじいちゃんおばあちゃん家行ったら物ないからそこで勉強するっていう子もいてるし、うん、もし都会の子とかやったらレンタル自習室が年末年始も空いてて、うん、そうですね、そこ使って勉強するっていう子もおんねんけど、うん、とりあえずもう家で勉強できひんって感じる子はもう今すぐそういう環境整備した方がいい。どっか勉強するとこを探すか、無理なら自分の部屋をちょっとこう片して誘惑になりそうなものは全部出してとかっていう風にして、でこれは結構悩ましいところやけどさ、うん、親戚の方々に挨拶に行く会、これ俺んち1月1日2日と絶対毎年きっちりやってること、はいはいはい、まあ挨拶に行かなあかんもんやと思っとったんやけど、はい、まあ親に受験やけど行く、うん、みたいな、でその時に俺がおばあちゃんに言うたんが、合格報告でちゃんと挨拶しに行くから、うん、ちょっと待っといてくれと。かっこいい。シューマイみたいなやつがね、シューマイみたいなやつが言うとんのやと、ええ言葉じゃないですか、うん、って言い残して、はい、1月2日もずっと勉強しとったな。おお、ずっと勉強しとったな、うん、もうだから普段より勉強しちゃったの、うん、その逆にもうそこまでギャッてやる、はい、いつもより計画量上げてやらなかったら、うん、だれてまいそうやと、うん、それが怖い。俺もめっちゃ意志弱い人間やから、うん、めっちゃ怖かったから、環境整備したとはいえ、うん、もう全ての誘惑を断ち切って、うん、そういう風なのをしたから、うん、まあ参考に、はい、まあでもな、おじいちゃんおばあちゃんにはまあしっかりこう受かってくるからみたいな、おじいちゃんおばあちゃんも心配してると思うし、ね、はい、受験な大丈夫なんて、まあ、顔ぐらいは見せてあげたい気持ちはあるんやけど、はい、まあ背に腹は変えられんというか、うん、やから普段と変わらぬ日常を過ごす、うん、怖い子は早めに環境整備をして自分が勉強できる環境を整えにかかるというふうにしてもらえたらなと思いますかね、うん、はい、そうですね。おせちとか絶対食べへんかったけどな。俺も食わんすよ。でも毎年食わんすよ、うん、
何食べるの、ね、え年末年始は基本友達と遊びに行ったりするんで、え、いいよ、活発ですね。活発っすね。俺もおせち生まれて食べたことないわ。え、マジっすか。そう、嘘でしょ。あ、そのあれあれ高校生の時までにって意味。あ、なるほどね、なるほどね。一人暮らししてちょっとおせち食べてみようと思って今年のもう1月1日におせちはちょっと家で食べたけど、はい、おせち食べたことないですよ、それまで高3まで。あ、そうなんですね、うん、もう一応まあおせち出ますけどね、うん、そもそもその黒豆とかあんま好きじゃないんであんまこのなんかそんな好かれないんですよね。おせちで栗きんとんやったっけ、はいはいはい、これあれめっちゃ苦手やね。あ、あります、あります。ほんでさ、栗きんとんにくっついてる黒豆に栗きんとんついてくるやん、ちょっとダメせよってなる。いやいやつやなこれ。まあね、まあ、年末年始もね、過ごし方なんで、まあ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 、皆さんが納得いくような受験生生活をね、まあ送るために後悔せえへんような過ごし方をしてください、はい、それではこの動画はここまでにしたいと思います。動画がいいなと思ったらいいねを、質問はコメント欄からお願いします。お疲れ様でした。動画見てくれてありがとう。無料で受験相談ができる無料体験コンサルを365日受け付けております。資料請求をしてくれた方にはこちらビズマーの生態を明らかにしたマナビズムライフスタイルブックを進呈しています。 LINE アットでは登録者限定の情報も流れてきますので必ず登録しておくようにお願いします。